西東京ラーメンクラブ。よろしく、西東京ラーメンクラブの鈴木です。はい、ということで本日はですね、こちら日本最大の町、東京都新宿区は新宿駅にやってきているんですけども、この日は本当に風が強くてめちゃめちゃ寒かったんですけども、まあ、そんな寒さをね吹き飛ばす二郎系のね超名店にお邪魔していきたいと思います。ということで本日こちらからですね JR 中央線に乗っていくんですけども、現在時刻は15時頃ということで、まあ、少し遅めのね、お昼ご飯になるということで、もうめちゃめちゃお腹が空いて、白目をね向いてしまっておりますが、こちら新宿駅から中央線に2駅乗ってお茶の水駅という場所にね向かっていきたいと思います。お茶の水は明治大学などがあってね、学生が非常に多くて、でさらにあのバンドマンとかもねたくさんいる街で非常に賑わっているんですけども、まあ、そんなお茶の水で二郎ウォーカー第10弾をやっていきたいと思います。最後までお見逃しなく、レッツゴー。はい、ということで東京都千代田区はお茶の水駅にやってきたということで、もうねめちゃめちゃお腹空いてるんで、本日記念すべき二郎ウォーカー第10弾をやっていきたいと思います。お茶の水っていうのはね、あの楽器の街として非常に有名で、まあ、僕も趣味でよく訪れる街ではあるんですけども、本日ですねこのお茶の水にある二郎系の名店マクナカさんに今からお邪魔していきたいと思います。でこちらのお店は2015年に早稲田でオープンしたお店で、以来ですね早稲田の地で名を馳せてきた超名店として知られるお店なんですけども、2020年にこちらお茶の水神保町エリアにですねお店を移転されて、まあ、近くにはラーメン二郎の神田神保町店さんであったり用心坊さんであったりとね、非常にですね名店が軒を連ねる場所ではあるんですけども、まあ、そんな地で移転後もですねもう超人気店として繁盛し続けている、そんなお店でございます。でこちらでいただけるラーメンのね特徴はもう何といっても二郎トップクラスの極太麺でございまして、二郎インスパイアというよりはね霞インスパイアともね言えるような極太のゴワゴワのガッツリとした麺であったり、まあ、意外とねそれに対しておとなしめの甘辛いスープであったり、まあ、そしてホロホロの豚であったりと、またねこちらでも極上な一杯がいただけます。で近くにはね明治大学などがある学生街で、そして食券機にてねコールを指定するなど非常に初心者にも優しい店舗ということで、もう老若男女から愛されている店舗でございます。ということで現在お茶の水駅にいるんですけども、まあ、こちらから徒歩8分ほどということで今からね向かっていきたいと思います。楽しみです。よいしょ。はい、ということで右手には明治大学の駿河台キャンパス、それをね横目に駅前の道をねずっとまっすぐ行くとマクナカさんに到着です。ちなみにね明大のキャンパス の地下にある肛門博物館結構僕好きなので、あのね機会があればぜひ行ってみてください。西東京ラーメンクラブ。はい、ということでマクナカさんにやってきているんですけども、基本情報はこんな感じでございます。こちらの店舗は不定休なので、訪れる際は随時ツイッターをチェックしてください。でこちらの店舗は2020年の3月に早稲田から移転したということで、非常に綺麗な店構えでございます。で外にはこんな感じで看板もあって、入る前からね食欲を、そそられる店舗です。で食券機なんですけども、大きな画面のこんな感じのハイテクなものでして、野菜量やニンニクの量っていうのをですねこちらで指定します。で卓上は左からブラックペッパー、醤油だれ、そして一味が置いてあります。非常にシンプルな構成です。でメニューがこんな感じです。ラーメン、つけ麺、混ぜそばの3種類がありまして、小中大と3つのサイズがあります。なお極太麺か中太麺で選ぶことができるんですけども、それぞれ麺量がね違うので、こちら上に書いてあるのを参考にしてください。でその他トッピング類も豊富で、中でもねマクナカ盛りはもう豪華なトッピングがたくさんついているということで、非常にね必見な、メニューでございます。で店内はね二郎系とは思えない雰囲気で、もうね女性でも入りやすいね店舗だなと思っていると、だいたいラーメンが10分ほどで、着丼でございます。はい、見た目はこんな感じです。今回僕のオーダーはラーメン中の極太麺で、しっかりとねボリューム感があって、こんな感じで上に乗ったキラキラと輝く油や、そして上にどっしりと乗った豚が非常に食欲をそそります。ということで早速スープからいただいていくんですけども、返しがやや強めに効いた程よく乳化したものでして、醤油のしょっぱさ、そして後ろから豚だしの優しい味わいを感じるような、かなり飲みやすいまったりとした、スープでした。でそして野菜はですねややくた気味のもので、今回僕は野菜増しをしているのでまあまあ量があるんですけども、デフォルトだと野菜は少なめです。でキャベツがね少量で、ほぼもやしといった感じの、そんな野菜でした。
で、そしてね、目玉の麺を持ち上げてみるんですけども、もう見た瞬間にびっくりするような太さで、かなり太めの平打ち麺でして、もはやラーメンには見えないようなそんなビジュアルで、もうすするたびに麺の弾力であったり小麦の風味っていうのもガツンとダイレクトに感じることができる、個性があふれる麺です。食感自体がかなり固めで、もうね、うまくねすすることができないんですけども、食べ応えはね凄まじくて、口の中で麺を噛みしめると同時に頭がね幸せオーラで充満するような、もうねそんな絶品の味わいのね麺でした。優しい味わいのスープに対して、もうがっつりとしたいかつい麺っていうのがまたアクセントになっておりました。で、豚なんですけども、サイズ的には小ぶりなんですけども、箸で掴むとすぐにほろっと、崩れてしまうほど柔らかいホロホロ食感でして、味しみはね結構優しめで、この一杯の中でもう主張しすぎない、名脇役をね演じているような、これまた素晴らしい豚でした。で、その後もですね、卓上の調味料を使って、こんな感じで野菜に醤油を染み込ませたり、またね僕のおすすめの食べ方、豚に直接、ブラックペッパーをですね、バーッとかけるなどしていろいろ試しているとですね、あっという間に完食してしまうような、もうね見た目以上に満足感がある一杯でした。非常におすすめなのでぜひ行ってみてください。ごちそうさまでした。はい、ということで幕中さんにお邪魔してきたんですけども、もう最高の一杯でございました。結構ね満足感があった一杯で、もうこの企画史上おそらく一番と思われるね超極太麺が、もうかなりすすりごたえがあって、もうもはやねすするとか難しかったというかね、なかなかうまくすすれなかったんですけども、それほどにね太い麺で、さらにね非常に豚がホロホロであったりで、結構ねやっぱりその大人しめと言いますか、飲みやすいねまったりとした乳化スープであったりで、ね、今回野菜増しをしたんですけども、思ったよりねボリュームが野菜もしっかりとあって、いやお腹がかなりいっぱいになった一杯でした。で、店内もね綺麗で非常に落ち着いている雰囲気があって、でさらにですね、営業時間も、まあ、朝から夜まで通し営業しているお店ですので、まあ、二郎系にしてはねなかなか行きやすい店舗なのかなと思いますので、まあ、ぜひですね初心者の方とかも、訪れてみてください。めちゃめちゃ美味しいのでおすすめです。はい、ということで、こんな感じで二郎豪華第10弾、幕中さんに訪れてきたわけですけども、こんな感じでこの企画では皆さんがおすすめの二郎系のお店だったり、僕に行ってほしい二郎系のお店をですね、ぜひ Twitter の DM や YouTube のコメント欄にて募集しておりますので、ぜひですねどしどしお寄せください。お待ちしております。はい、ということで、こんな感じでいろんなラーメンや企画を紹介していきますので、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。